はい、どうもダクチャンネル原タスクです。自分はね、東京蒲田でなんかお店やってます。ゲームので、なんか自分でゲーム作ったりもしてます。カードゲームね。はい、今回はカードショップをやるにあたってね、開業資金がまあ以前の動画で俺200万ぐらいあればできるよって言ったんですけど、まあね、その内訳というかね、そういうの知りたがってる人がいるんで、正直こういうさ細かい話って全然面白くないからさ、動画にする意味もそんなにないんだけど、まあまあね、知りたがってる視聴者がいるということでね、200万でどうやって店つくんだよっていう印象があるみたい。うん、だからその内訳をね教えようと思います。はい、でまずね、一番ねお金がかかる部分としては、まあこの店の家賃なんですよね。で店の家賃っていうのが、まあ仮に月20万だとするじゃないですか。で東京都内でもさ、ちょっと2階3階とかさ、建物の上の方に行ったらさ、もしかしたら20万もかからないぐらいのね、スペースが取れるかもしれない。で一般的にさ、そういうね店舗用の不動産っていうのかな、店舗向け物件っていうのは、あの保証金っていうんだっけな、保証金的な感じでですね、半年分を先払いしなきゃいけないの、うん、でそれは解約時に戻ってくるんだけど、だから月に10万のね、あのお店だとするじゃないですかね、仮にだとしたら、まあ半年分を先払いしなきゃいけないんで、 20×6 で120万。ね、もうここで開業資金の200万のうちの半分以上かかる。そう、まずね、この契約する、場所を契約するのに半年分の家賃を先払いするっていうのが言われてるわけです。一般的にはそうです。でね、よほどね自分に信用があって、ちょっとさうまく交渉してさ、それをちょっと遅らせて支払えるようにできますかみたいな交渉はできるかもしれないけど、まあ一般的には半年分先払いするということです。はい、で次は初期在庫ですよね。初期在庫は俺は50万ぐらいは使ったかな。だからもうここで120足す50で170万使っちゃった。もう残り30万しかないぞ、200万で店作るって話だと。でここでね、やっぱね、その店の内装に俺はお金をかけないスタンスなんですよ。で有名どころだとカードキングダムさんなんかも内装にはお金かけてないなっていうのが分かるんですけど、要はカードキングダムさんってさ、カードのさショーケースをバンバン並べるタイプの店じゃないでしょ、うん、であのファイルっていうのはなんか、まあ分かんないけど、多分フランチャイズの加盟料金の中にあれが含まれてるのかな、あのファイルをさ置くのが、分かんないけどね。だからね、あのね、ショーケースっていうのはね、超ぼったくりなんだよ、俺から言わせれば。あのさ、カード専用ショーケースみたいな。あれがさ、もう、10万みたいな、そういう感じなの。あれ、超ぼったくりなんですよ、俺から言わせればね。で、じゃあね、俺がね、その内装にね、いかに金をかけてないかっていうのをね、ちょっとこれから店の中ちょっと見せるから。はい、これね、うちのショーケース、これ、ショーケースっていうのか、これよく見てください、これ。壁に、わかる？これなんていうのかな？バインダーのほらさ、ポケットあるじゃん。ナインポケット。壁にナインポケット貼ってるだけなんですよ。で、これ木だけど、これね、全部手作りです。で、俺のね、タクちゃんの内装、実はね、店全部ひっくるめてね、10万ぐらいしかかかってないんですよ。これ奇跡だろ。うん。でさ、こういうこと言うと、俺にはそんなね、手作りで、ね、内装作るなんてできないとかね、いろいろ、そういう風にね、逃げてしまいがちですけども、これ簡単ですよ。ノコギリと、あれ、ドリルがあれば簡単。ノコギリとこのドリルがあれば作れるから。レゴブロックの感覚で作れるから。だからこういうパーツとかも売ってるからさ、この、なんていうの。こういうさ、わかる？これ、開くようになってるパーツ。こうね。これ、
こういうパーツとかあるからこうやって開くようになってんの。これしかも俺鍵台まで絞ったからね。見てこれ、これドリルで開けるから、うちのショーケース。すげえだろ、見てこうドリルで開けちゃうからな、うん、でね、鍵だとね、鍵だといろいろ問題が起きたの。一応俺鍵をつけてた時代もあったんだけど、このね、なんていうの、錠前みたいなね、それだとこの隙間があってちっちゃい子とかね、特にデカスがね、こう隙間に手突っ込んでね、こうレアカード取ってくるんですよ。でそういうゴミがいたんで、このねネジでがっちり固定するっていうのが一番安定してる。でここはね、このここはねアクリルボードか、ガラスケースじゃないです、安いっす。うちの店はね若干ね特殊だけど、手作りでやったっていうところ特殊だけど、まあ間違ってもねやっちゃいけないのはね、カードショップ専用ショーケースっつってさ、そうだからそういうの買わなくていいから、まずそれは絶対買わない、俺の考えだったらね。カード何、トレーディングカード専用ショーケースみたいな、あれクソボってるんだよ。でちなみにじゃあアマゾンでさ、ガラスショーケースで検索してみ、1万円ぐらいで売ってるから、あれが1機10万とか、もうクソなんだよ、もうクソ、うん、あれ絶対買わないでくださいね、あのこれからカードショップやる人は。あんなねクソ買わないですよ。でさ、あのガラスのショーケースとかがアマゾンで1万円とかで売ってるから、全然それでもね内装資金が10分の1で収まるよ。ガラスショーケースにさ、そのガラスの側面とかに、またさっき俺がやったようにナインポケットを貼っていけば、あのね、これはねイエローサブマリンさんを見ていただければ、そういうね店作りしてる、あのなんだろう、トレーディングカード専用ショーケースっていうのは使わってない店が結構あるの、イエローサブマリンね。あのガラスショーケースの中にこうカードが置いてあったり、そのガラスショーケースの側面にねポケットが貼り付けてあってカードが並んでるとか、まあね今言った以外にもいくらでもね、その内装を安く済ませる方法あるから。カードショップって別にさ、お客さんにいろんなたくさんの種類のカードを選んでもらって、それを買いもね、それが売れればいいわけだから、別に なんつうの、かっこよくしよう、まあねかっこよくしたいっていうのはまあ別に否定しないけど、なんだろう、その専用ショーケースみたいなさ、何十万もするのにさ、何個も何個も買ってさ、それだけで100万200万かかっちゃうじゃん内装に。そんなんや絶対やんない、うん、絶対やんないで、もう着地点としてはそのいろんな種類のカードを買ってもらうっていうさ、その目的が達成できればいいんだから、そんなね、そんなかっこつけるためだけに金使っちゃダメだと思うよ、うん、だからまあうちのお店はね木で手作りだったけど、そうじゃなくてもアマゾンで安くねガラスショーケースとか売ってるし、まあいろんな見せ方あるよね。あと俺が知ってる店だと、あのもう壁にナインポケットが直張りしてあって、で何そこに、そうだ、高額なカードなんかはそのダミーが入ってるので、これをレジまで持ってきたら実物のカード出しますよみたいな、カードのダミーがこういっぱいポケットに入ってる、だからそのショーケースで扉に当たる部分すらないみたいな、そういう店も見たことある。だからいくらでも安く済ませる方法がある、うん、まあそんなこんなで、だからさ、まあ最初の不動産に先出しする料金で120万、初期在庫50万ね、そこで170万でしょ、だから残り30万さ、内装それで終わり、うん、200万円以下で作れるんだよ、うん、はい、今回は以上です。チャンネル登録、 Twitter のフォローよろしくお願いします。あなたが積み上げた結果でしょ。